旭山は北海道旭川市東旭川町層沼にある標高295.2メートルの山。大雪山の西方、ペーパン川と倉沼川に挟まれ、北頭牛山を中心に伸びる北頭牛山脈の北西端に位置する。旭川市の中心部から東方約10キロメートルに位置している。上川盆地に突出した丘陵地で眺望に優れていることから、 1912年に、それまで国有林であった山一帯を、東旭川村が買収し公園として整備され、その後1963年の旭川市との合併で、旭川市の都市公園、旭山公園となった。大正時代に、公園内に約1000本の桜が植樹され、昭和初期には旭山スキー場が開設、1967年には山陸に、 旭川市旭山動物園が開園した。旭山公園内には散策路が整備され、高台からの眺望や天然の微林のほか、春は桜の名所として知られる。旭山公園と旭山動物園の隣接地には、個人所有の和風庭園を旭川市が取得、再整備した旭山三浦庭園があり、園内の水蓮地に咲く水蓮のほか、 多くの野草を見ることができる。朝日山スキー場は後に朝日山行きの村となり、当期はロープ等が設置された小規模なゲレンデのほか、冬の遊園地が開設されスノーラフティングや圧雪者による山頂までの遊覧塔が行われており、四季を通じ多くの市民が訪れる。山頂から西側に伸びる尾根城には、テレビラジオ各社の送信施設が多数設置されている。 ABC、旭山公園。旭川市公園緑地協会。2021年5月2日閲覧。ABCDEF、旭山公園。旭川観光コンベンション協会。2021年5月2日閲覧。旭山公園の桜。旭川観光コンベンション協会。2021年5月2日閲覧。旭山三浦庭園。 旭川市公園緑地協会、2021年5月2日閲覧、雪の村、冬の遊園地、旭川新高校舎、2021年5月2日閲覧、ありがとうございます。